あ、まだいけるか。待って、ああ、全然だ。発進のところ奥の方でカラスたちは見てるんだけど、なかなか寄ってこない。ついてこない。黒い方が来そうですね。白いとライバルとは思わない。思わないかもしれない。茶色か黒がいいかもしれない。白だとなんだっけ、詐欺とかあれでなんかあまり競合しないグループかもしれない。垂直あるだけで平気なんですよね。ある意味最も簡単な解決方法とも言うけど、垂直取ると1メートルも飛ばない。あ、帰ってこれてる。伏見さん、ローパスなんてできます？